どうも、皆様いかがお過ごしでしょうか。うかでございます。続きやっていきましょう。なんか音がする。何の音だろう。トントンと何かを規則的に叩く音に気づき、目を開ける。いつもは目を覚まし、いつもは目覚ましのアラームか、鳥のさえずりが聞こえるけど、今日はどちらでもない。ただし、ここじゃないということは確かだ。下から聞こえる音で判断するに、多分1階からだろう。テレビでもつけっぱなしだったかな。どちらにしろ、起きる時間には変わりない。電気代の無駄遣いを反省するとして、早く着替えよう。何の音？なんだこれ。テーブルには朝食が並んでいた。まだ料理の最中なのか、キッチンでは鍋に火をかけている。当然のことだけど、俺は作った覚えがない。となると、考えられる可能性は一つしかない。あ、起きたんだ。キッチンの奥を見ていたとき、いきなり背後から声をかけられる。完全に不意をつかれて、心臓が止まりそうになりながらも、平静を装って振り向く。ゆうくん、お邪魔してるね。やっぱりはるかか。三択問題は的中。予想通り、はるかが無断で我が家に侵入している。しかも包丁を勝手にうろついていた。うっち。やめろよ。刃物の先が一瞬嫌な記憶を浮かび上がらされる。ゆうくん？いや、なんでもないんだ。俺はみんな疑わない。そう決めたじゃないか。もう、本当は全部できてから起こすつもりだったのに、早起きしすぎだよ。あれ、君料理できたっけ、そういえば。まったく勝手に入り込みやがって。料理してる音で普通に気づいたよ。って、はるかは料理は苦手だろ。間違って手を切ったりしてないよな。もう、僕だってずっと苦手なわけじゃないもん。あの時から反省して練習してたんだからね。はあ、まあ焦げた匂いはしないようだけど。それだけじゃないよ。味見もしてるから、美味しいことは受け合いなんだから。栄養満点、美味しさ花丸印、ゆうくんも元気100倍だよ。むしろ基本なんだけどな。実は音の正体に気づいた時、キッチンが悲惨なことになってると思ったんだが、もしかするとこれは期待できるかもしれない。話してるうちに寝起きの頭が次第にはっきりしてくる。っていうか、どうやって家に入ったんだ。鍵の置き場所は変えておいたはずだけどな。こっそり合鍵作っちゃった。いや怖いよ、やることが地道に。っておい、それは普通に犯罪だぞと言いかけるが、はるかが手に持っているものがしっかりと目に入る。キラリと光り輝く、それは出刃包丁。強い口調はダメだ。柔らかく優しく、鍵はとりあえず返してくれ。で、来るときはメールくれれば鍵は開けるからさ。やだ。やだって、俺にも都合があるんだから。やましいことあるの？そういうことじゃなくて、俺にもプライベートが。じゃあ、いいよね。よくない。よくはないが、どうしたもんか。いや、だから。犯人がまだ捕まってないから怖いんだよね。だったら、これからは僕が一緒にいてあげる。そしたら元気になるよね。ゆうくんも安心して眠れるよね。そこまでしなくてもいいって。俺も子供じゃないんだからさ。むしろ勝手に入ってこられる方が怖い。ますます眠れなくなりそうだ。僕がそうしたいの。もしものことがあったら嫌だもん。あ、ゆうくんは自由にしていいからね。何をしてても邪魔しないから。そういう問題じゃないんだけどな。明らかにはるかは暴走している。どうやって分からせたものか。ああ。だけど、こうして心配してくれて来てくれたんだ。やり方が強引なのは今に始まったことじゃないし、気にしすぎるのもダメかもしれない。わかったよ。来るのはいいけど、事前連絡はするように。はーい。本当に大丈夫なのか不安だ。今日の料理は最新作なんだよ。さゆりさんには勝てないけど、出来栄えも上々なんだから。特にメインディッシュの肉じゃがは最高だよ。ゆうくんが虜になること受け合いだね。もしかして今鍋に火をかけてるのがそうか。うん、本当は半日置いた方がいいんだけど、逆に玉ねぎが溶けちゃうから。汁吹き出してるぞ。うわー、間違って強火にしてる。やれやれ、朝は期待できそうにないな。はるかの依存度の高さは今に始まったことじゃない。昔から俺の元は離れなかったし、ことあるごとに理由をつけて泊まったりしてた。
女友達ができた時には大騒ぎで、もしも二人でいるようも、いようものなら全力で追い払おうとした。部長やサリさんがそうならず、今の形になってるのは、あの事件があったおかげだ。もともとは独占欲が強くて、今でもなりを潜めてる方だ。もしもあれがなければ、親しい女の子は今でも遥かだけだったかもしれないな。ゆうくん、一緒に帰ろう。授業が終わると遥かは一直線に現れた。朝も一騒動があったのに、どっから元気が出るのかは疑問だ。何を言ってるんだ、今から部活があるだろう。別に行かなくてもいいよ。嘘だろ、二人と待ってるんだから、そういうわけにもいかないだろう。でも単に部室で話すだけだよ。まだ犯人も捕まっていないし、家でおとなしくした方がいいんじゃないかな。なんかちょっと言ってることが真逆なんだけど、過去と。だとしても何も言わずに帰ったら心配するだろう。後でメールを送るとか。すぐに会えないわけでもなし、直接言えばいいだろう。家に帰るにしろ、まずは部室に行かないとな。でもっていうか、渋る理由なんてないだろう。ここで一番落ち着く場所なんだから。そしたらあの二人も一緒についてくるの。ん、なんか言ったか。なんでもない、もう分かったから早く行こう。はるかは不満そうに教室から出て行った。今まで毎日のように言ってたのに、どういう心境の変化だろう。部長と言い合ったりしても、なんだかんだに楽しそうにしてたのにな。ほんとどうしたのやら。あれ二人ともどうしたんですか。部室の前に行くと、部長とさゆりさんが立っていた。俺たちが来るのを待っていたのか、カバンは手に持ったままだ。実は今日の部活をお休みしたいと思いまして。え、これはまたどうしていきなり。まだ犯人が捕まっていないせいか、おじい様がひどく心配していまして、早めに帰ることにしたんです。私も珍しく親から電話がかかってきた。あー、だったら仕方ありませんね。先生となるにはセンセーショナルに林立てられた上、未だ犯人が捕まっていないんだ。親が心配する気持ちもわかる。すみません、私たちのせいでお休みにしてしまいまして。部室を使うなら鍵を渡すけど。あー、一緒に帰りますよ。俺たちも今日は早めに帰ろうと思ってたので。さすがに今二人でいたら、だらだら具合に拍車がかかる。はるかも早めに帰りたがっていたし、ちょうどいいな。うん、わかった。よかった、今日もみんなで一緒に帰れますね。寄り道できないのが残念ですけどね。はるかもいいだろう。うん、ゆうくんと一緒なら。じゃあ決まりだ、今日はまっすぐ家に帰りましょう。予定とは違うけど、たまには悪くない。今は明るいうちに帰った方がいいし、ついでにみんなを送るとしよう。この時間に帰ると本当にいつもと変わりませんね。毎日見回りとかだと先生の負担も重くなるばかりですから。今日も職員室に行ったんですけど、まだ電話に対応している人がいました。何人か顔色が悪い方もいたので、今も変わらないんだと思います。まあいろんな人が電話をかけますからね。マスコミだけじゃない、正門で事件が起こったせいか、学園の管理が悪いという話になっている。保護者への説明会でも何人かが言い出して一時騒然となったらしい。現在は全国から抗議の電話がかかる上、定期的に保護者から事件の経過を聞かれる状況だ。正直先生にできることはなかったと思うけど、世間の認識は違うようだ。本当、犯人が早く捕まってくれればいいんですけどね。あれから警察さんも来ませんし、今どうなってるのか分かりませんからね。さゆりさんは家でそういう話聞いたりします、しないんですか。内情に詳しい方はいるのですが、素人の私が関わっていいような話ではないので。なるほど、でもそういう人がいるんですね。おじい様の知人です。顔の広さで言えばこの町で勝てる人はいませんね。ゆうやに質問。え、何ですか。そこのひっつき虫は引き剥がしてもいい。ああ視線を横にずらすと、はるかが俺と腕を組んで密着している。しかも誰にも譲るまいと他の二人が近づくたびに引っ張ってくる。四人で帰る時からこうしてるけど、歩きにくくて仕方ない。
はるか、そろそろ離れてくれないか。どうして？どうしてって、普通に考えたらわかるだろう。わかんない。いや、だから。ユウくんは僕のユウくんだもん。だからいいの。俺の話も聞かず、さらに密着するはるか。周りの視線は無視するにしても、残りの二人はそうもいかない。今の関係がそれなりの均衡を保って成り立ってる以上、TPO をわきまえなかったら寛大でいられなくなるわけで。はるかは今すぐ離れるべき。やだ。もう。ユウくんは僕のだもん。文句を言われる筋合いはないと思うな。でも、何も今ここでしなくてもいいと思います。これ以上は迷惑をかけてしまいますよ。はるかさん、理解してくれましたか？僕だけだもん。なんか様子がおかしいんだよな。感情を押し殺したような声が聞こえた。低く深く、今までの不平不満を凝縮したようなつぶやき。声の小ささだけが力を込めているためか、ギリギリと俺の腕を締め付けてくる。はるか、痛いよ。男の俺でも引き剥がせないほどの力だ。まるでそのままもぎ取るように腕を絡めて自分の元へと引き寄せる。なんて、みんなして本気にしすぎだよ。そしてすっと腕から力が抜けた。はるかは俺の元から離れると、引っかかったとばかりに満面の笑みを浮かべる。部長さんもさゆりさんもムキになりすぎだよ。ユウくんが僕と結ばれるのはもう揺るがざる事実なのに。その事実には異議を申し立てる。事実は事実だもん。今日だってユウくんと一緒に朝を迎えたし。無断で固く侵入して居座ることはそうは言わない。って、なんで部長がそれを知ってるんだ。俺話してないよな。人間はもっとおおらかに生きるべきだと思うな。はるかはもうちょっと厳格に生きてくれ。無理が通れば道理が引っ込むのは別にことにしてほしい。世の中にはついてもいい嘘といけない嘘がある。今のは間違いなく後者。実らない恋は早めに諦めさせてあげるべきだと思うな。それはゆうやが決めること。そんなのずっと前から決まってるもん。いつ何時何分何秒子供か。地球が何回回った時いつだっていいの。僕とユウくんは強い絆で結ばれてるんだから。あらあら、また始まってしまいましたね。いつものように言い合う二人。おなじみの光景だけど、今日はやけにホッとしてしまう。多分頭の隅に引っかかってる違和感が形にならないためだろう。もう何も起こらない、そう信じてるはずなのにな。僕のだもん。私の。僕の。できれば俺の意思を尊重してほしいかな。それな。稲神の私立光明学園で起こった殺人事件は未だに解決の糸口が見えていないようです。それはやだな。次回いきます。お楽しみに。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。明日の動画でお会いしましょう。ウカでした。レイでした。またね。またな。結構普通だね。なんか下手にすげえ回ってたけど